どうも皆様、こんばんは、くんひろです。さあ、ファイナルファンタジーの続きやっていきましょう。なんかね、装備がね、おかしいんだけど、これ何？変更できないっぽい。なんだこれ？なんか特殊なイベントっぽいね。うい、じゃいー、ららいー、ららさいー。びっくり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 あ、やっぱいたんだな。なに？あとは任しちゃって。どうした？武器が出ねえ。やっぱそうだ。飛行。俺すぐ。なんで？ノクトの魔力がやっぱなくなってる。アーデン。うわあ、あいつやりやがった。くっそやろー。え？宿泊施設でアンブロを呼ぶこともできません。オーマイガーじゃん。待って、どっち行く？どっち行く？どっち行く？あっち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 。待って、どけハゲ。おい、どけ。どけおめえら。なんだよ。事態だ。脱走を考えよう。どうやって？どういうこと？貨物車両にレガリアが。あ、ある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 。分かってる。ナイスナイスナイス。貨物車両はまだ先か。おい、急げ。いや、そういう展開になったマジか。え、俺の予想半端ねえな。でもまあ魔力が使えなくなったわけじゃなくて封じられたっていう展開だったね。いやいやいや、やっぱ楽しいね。ちょ待って、こいつら邪魔。マジハゲハゲ邪魔。でもなんだかんだ言って俺は襲ってこねえんだな。あいつら優しい世界だな。よし、これレガリア、これだな。これで逃げると。列車の中から映画展開やん。映画展開。おい、くせい。制限時間内にゲートを突破。段階4を発動。すべての出入り口を封鎖します。どういうことですか？俺はそれに急げってこと？え、すげえすげえ、いきなりレースゲームだった。レースゲームやったぞ。分かった、止まらねえ。分かってるよ、分かってるよって。同じこと言ってる。ノクトと俺同じこと言ってる。知らん。止まるか、線路の上だ。止まったら追いつかれるぜ。急げよ。急いでるよ、捕まってろ。お前らさ、楽しそうだな。必死なんだけど楽しそうだな。いやー、すげえ障害物がいっぱいあるわ。これ全部さ、あの死骸がやったってこと？てかもっとスピード出ねえのか。よかった、ガソリン満タンでよかった。いつも俺ガソリン入れねえからさ。何もなかったぜ。うわ、なんだ、撃ってきてる。のことぶっ壊す。やべえやべえ、撃ってきてる撃ってきてる撃ってきてる。これささすがに直撃はやべえか。いや、死ぬだろ。ここは陛下がお乗りだったんだ。そう簡単には壊れないはずだ。まあ、本当にそういう、え、そうなの？避けた先で当たるな、これ。うわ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 。の衝撃は耐えられる。運転に集中しろ。くそ、耐えろよ。実況に集中してる。やばい。うわフラ、え、え、え、すげえ横にやってる。あ、終わった終わった終わった動けねえ。終わったんですけど。これ天地がおかしくやってるわけじゃないよね。冷静に中で待ってんじゃねえよ。どういうことだ。バックもできねえし、アクセルもできねえ。あ、わ、マジで終わった。マジで終わった。あー。すべての出入り口を封鎖しました。多分、こうなったの、俺だけじゃないよね。ゲームオーバー。まさかのゲームオーバー。あ、まあ、やった。し、ボロボロじゃね？あ、壊れちゃったよ。親父からもらった大切な車が片身だぞ今これも。ここまでか。十分。今思えばここでさ、レガリア改造しまくってたら相当笑える展開になっちゃうんだよねこれね。よかった、紫の。まあ、性欲は強そうだけど、この普通の感じでよかったな。親父、ここまでありがとな。いやー、鳥肌立っちゃったわ。今のあれだろ、
ノクトがちっちゃい頃の、まさか丸腰で帝都に侵入するとはな、目線ってことだよね。クリスタルの力で本当に死骸どもを何とかできるのか。わ、言ってみなきゃわからねえ。足止めるわけじゃねえだろ。ああ。てかさ、プロンプトいないけどこれ大丈夫なんかね。いつ崩れてもおかしくねえ。いや、早く抜けよう。こっち行けそうだ。うっ、そう、びっくりした。ごめんな。あのね、わざとびっくりしてるわけじゃないんだよ。これガチのリアクションなの俺。ゲーム実況だからオーバーリアクションとかそういう。最悪、もう本当に。エグリス、グラディオ。何それ。どちらのルートを進みますか。それノクティスだろう。攻略難易度低。まあ普通でいっか。ノクティス、そうだね。うわ、でも操作したい気持ちもあったけど。あ、ルートに切り替えることもできるんだって。ノクティスルートってことか。多分使えないからだよね、武器が。もうそういうことだと思うんだけどさ。いや、これどうやって行くんだ。一人になっちゃう。あ、アーデン、アーデン、アーデン。こう立って、かよ、帝国最初は最終の性格も最低だな。死骸だよ、くそ、ついてくんな。どうなってんだよ。あー、なんかアーデンはノクティスから全部奪おうとしてるな。てか難易度クソほど簡単だったけどな。どういうことだ。指輪か。準備完了。やっぱり相当な覚悟が必要だったってことかな。うわー、でこれで無事に指輪をつけて、リングの魔法、指輪の力で使える魔法をリング魔法と言います。デスは遠くから敵を攻撃するリング魔法。え、そんなんあるんだ。この魔法で敵を倒すと HP を回復。へえ、あ、変わってるね。丸、お、すげえ。なんか、え、何これ、強すぎ。丸押してるだけとか、ちょっと今。まるでこう指輪向けてるだけで。すげえ、絶対これね、やばいなぁ、でも。でも、いいんだよね、ちゃんとつけれてるってことは。こんな風にやるんだ。あれが下から繋がってんのか。どうやって行くんだ。俺らはもう、敵の基地のところまで来てるってことだよね。これそうだもんね。あ、また出てきた。まあ普通の攻撃とは全然違うけど、これで終わる。一瞬で終わりだもんね。これか。お、開いたね。え？各所の装置を操作すると、一部の操作の電源が起動。扉やエレベーターの電源を起動しながら先へ進み、クリスタルジグナタス要塞を目指しましょう。目指しましょう。到着したね。なんかホーリーとオルタナっていう魔法をさらに追加で覚えれた。まあホーリーはまだ使ってないけど、オルタナはやばかったね。うわ、いるし、こんな気色悪い。オルタナ、なんかあれだね、今使ってる最中にファントムソードの幻影みたいなの出てたな。ああ、めんどくせえやつらだな。一瞬だったけどな。いや、これやばいね。MP 全消費だけど。うわ、かっこよすぎるし、最高。これめっちゃ使いそう、俺。まあ、でも、ホーリーもちょっと使いたいね。敵の攻撃をしてくる瞬間に、なんかカウンターみたいな感じなのかな。
とりあえずルート変更できたんだけど、これで着いちゃったらもうイグニスとグラディオルートはできないのかな。人いなさすぎ。ずいぶん無防備だね。アーデンさんがお騒ぎだよ。友達見つけられるかな。もう別々で来てるってことだよね。早くあいつら見つけねえと。隠れるっていうのがどっかにいるはずだ。なんだこの隠れるっていうのは。なんかいそうだねこれ。こういうミッションがあるってことは。うわ、いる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 。暴走魔導兵は進行方向を監視しながら一定のルートを巡回している。発見されると戦闘になるので注意してください。なるほど、こいつから隠れるってことか。うん、見つかる前に近くの隙間へ隠れると戦闘回避できる。 MP を回復したい時に行こう。なるほど、そういうことか。いつものじゃねえなこいつら。あ、やべ、マジで。そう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 。ちょっと待って。うお、危ねえ。ここ入れるか。早すぎ。入れるけど走るしかないのか。こりゃ大変だ。よし、全然いける全然いける全然いける。しょぼい魔法しか使えないんだっけ。しょぼくないよこれ、めっちゃ強いからね。あいつはなんか勘違いしてるな。この今のノクテス相当強いぞ。まあ、武器は使えないけどな。なに、うわ怖っ。ちょっと待って、ホラーゲームかよマジでこれ。アイテム取ろうとしたらもうマジで。でなんかおかしくねえか。で何、すげえこっちにおいでみたいな感じだったけど、あ、ルート変えれるわけね。そうかそうか、これもしかしたら行き詰まったらルートを変えて、まあ難易度低い方から行けるよっていう、そういう感じなのかな。でも俺はこのまま行くよ。無事に行けそうだからね。専用の鍵が。うわマジかよ、めんどくせえなこれ。取ってこなきゃ。あ、でもあれすぐじゃん。うわあ、ちょっとお前マジで。おいお前本当に心臓が今飛び出たわ。心臓飛び出た。また来るぞみんな、気をつけろ。また来るぞ。上か。抜くのよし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 。いやー着いたね。案外早かったんじゃないの。なんだか順調に進めてるね。順調に進めてるよ。おひょ、ん？なんだ？もうびっくりしたくねえから、すげえ慎重よ、今俺。勝手に開いてくれるね。センサーみたいなので。あ！あいつら、起きるぞ、これ。ふっく！あ、ビビらせやがってよ、ほんとに。起きねえだろ。プロンプトだ。プロンプト、プロンプト、止まれって。ブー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 プロンプト。プロンプト。でもアーデンっぽいけどな。プロンプト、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 どこ行った。プロンプト、うわ、いなくなっちまった。お、開いた開いた開いた。すげえ不気味だなあいつ。どっからさ声伝えてるんだろう。まあ特殊設定なのかな、それともあいつが六神の一人なのかなみたいな。だってさ六神はさあ、いなくなった。プランプト、そろそろ危ないかもね。一応ロクティスの頭の中に訴えかけれるわけじゃん。でもそうじゃないよな多分な。あ、プランプト、くそ、あかね。どうしたらいい。鍵が回ってこいってことか。あ、行ける道あった、行ける道あった、こっちだ。うえっ、ビビってねえからな。で、細い道ね。久々じゃんこういう細い道で。来るんだろどうせお前、後ろからとか、後ろ前から前から来るんだろお前ら。知ってんぞ。さあどうなる。今プロンプとか呼んでたけどな。なんだこれ、うわあ、すげえ後ろからも。うわっ、やべ、ちょっと待って。うわ、ナイスモリ、ナイスナイスナイス。
待て、カウンターしたいな。いや何もしてこねえか。うわー結構痛い。待て、うわ後ろも。こうなったらこれだろう。お発動しろ。これね発動するの時間かかるんだよな。間に合え。よしオッケー。あーこれで一発だろ。効かねえだと、お前効かねえだと、マジか。おしゃー、いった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 。あぶねえ、ついよマジで。これあ、行けないぞ向こうには。あ、ここだ。プロンプトだよね。本物だよね。本物じゃないとすげえ困るんだけど。うわーだと思った。ちげえよなやっぱり。くそハズレ、また最初からかよ。うわー今思ったらクエストの名前がさ、ルシス王の孤独な戦いって書いたんだよ。ちょっと友達が死んだかと思ったよね。思ってねえよ。プロンプトは死なねえよ。次は本物かもよ。いい仕掛けだったでしょう。さらに上の階に来た。君たちの希望まであと少し。もうすぐ手が届く。中央エレベーターを探しなよ。ここもどうせ動かねえんだろ。そこに大事なものがあるから。なんだプロンプトか。はいはい、どうも。やっぱそうだよな。なんであいつは誘導してくれるんだろう、逆に言えば。いやなんかおかしいよな。よくやったね。これはプレゼントだ。うわまたお前かよ。なんださっきよりでかくね。壊れる。うわーマジかよ。アーデン性格クソ悪くないか。エレベーター起動しといてもうすぐだよって言いながらさ、そういうことする。めっちゃアーデン怒ってる俺今、アーデンに対して。激おこよ。なんか結果オーライじゃねえ。でもなんかすごそうなとこ来たよ。なんかありそうだね。あ、あ、うっ。そうかこれ義手だもんな。いやで言うて黒いぞ。え、死んじゃってんの。うわーマジかよ。王の剣、最後までこいつ守っててくれたってことかな。どうもな。ちゃんと受け取った。うわーめっちゃ何、最後の方で、これ多分最後の方だよね本当に。なんでこんなに泣かしに来るの。レイブズマジかよ。あーなんだ、すぐテネブラヤのものを迎えにやる。ゲンティアナのもとともに一度フルーレの家に戻れ。ルシスにいては危ない。巨神との契約を恐れて帝国軍がお前のことを探している。この辺ってなんかレイブスが書いたこと。コワルドを頼れ。もう帝国の人間とは連絡を取らなくていい。あ、ノクティスが本当に力を手にできたならレギス陛下の剣も王の手に渡そう。これは言ってたよね。そう、なんか、だからちゃんとメモとか読まないとさ、
わからない、その、なんつうの、キャラの、心境とか心病、つうの、なんつうの、そういうのあるじゃん。そうそう、だから見逃せないんだよな。これだけはね。あ、違う。ノクティスは雷神の啓示を受けていたが、それでも十分の力が備わっていなかった。歴史映画の剣を渡すことはこの先もない。あー、なるほど。あん時見に来たんだ。あん時見に来たんだよ。そういうことだよね。お前、ま、素直になれよ、ちょっとはよ。早速使わせてもらおうぜ。あ、もう使えるんか。うおー、すげえ、ちゃんと使える。うん。シフトコマンド、シフトやコマンドは封じられているが、リング魔法と合わせて攻撃することをお勧めします。オッケー、わかった。あっと。とりあえずこうやって、あ、普通に殴れるってことね。オッケーオッケー。いいね、いつもの感じよ。ほい、いいね。お前の動きは一歩も当たんねえよ。シフトはできない。なるほど。ということは遠くから丸ごと、あ、待ってよ。そうかそうか。これで変えるってことね。はいはいはい、オッケー。でもこっちの方がやっぱやりやすいな。いいね。しかしこの剣かっこよかったね。なんかガンブレードみたいな。わかる？てか出し方かっこいい。いや、一番かっこいいんじゃないの？帝国の死骸研究って結構進んでてね。まあ、俺が進めさせたんだけど、ちょっと前までここで死骸作ってたんだよ。何？ねえ、死骸の元って何か知ってる？なんて、知らないから殺せたんだよね。彼らね、元は人間、動物、自然の生き物たち。魔導兵の医薬性？え、医薬性への対処？わかんねえ。戦闘力を維持するには光を遮断する装備の開発が急務である。なるほど、光に弱いってことか、魔導兵は。まあ、それを今更知ったところでって感じではあるけど。でも、そうか、死骸を作ってたってことは、人たちを殺めていたってことか。そういうことになるぞ。アーデン、鬼畜野郎じゃん。とんだ鬼畜野郎じゃん、アーデン。やばいやつだったんだな、マジで。本当に黒幕じゃん、そしたら。君らが目の敵にしてた魔導兵ってさ、ここで生まれた子供たちを犠牲にして作られた。腕に番号をつけられちゃってさ、赤ん坊の頃から管理されてるんだ。かわいそうにね。意志もなく戦ってどっかの王様に切られて死んじゃって。いや、どう考えてもおめえが悪いからな。もう魔導兵と戦えなくなっちゃった。胸クソ悪い展開になってきたよ、マジで。素材となる生体のクローン技術による生産数の増強。なんかこの辺読みたくねえな、あんまり。まあ死骸を増やすための手段がいろいろ書いてあるしな。なんか読みたくないね。まあ読まなきゃちょっと理解が深まらないとはあるんだ、思うんだけどさ。胸クソ悪いよな、普通に。西部で発生した感染症に関する報告書。魔導研究所より集落とその周辺の住民1657名の消失。感染症が原因である可能性があるとの報告があり、死骸大量発生との因果関係は調査中。グラレア西部は閉鎖が完了しており、他の地域で新たな感染の報告がない。病気になったら消えるってなんだよ。いや、まだある、まだある、まだある。あ、そうだ、面白い情報、プロンプト君の。何？これが開いてるうちお前喋れるのか。そういうことだな。北部で発生した感染症。現地では死骸が多数確認されている。感染症の病原菌を死骸が媒体としている可能性があるため、死骸が確認された地域まで封鎖区間を拡大する。なんか流行りまくってんじゃん。まあ流行りまくってるけどさ、お前流行りまくってるけど、そのお前なんだその反応は。魔導研究所の被害に関する報告書。西部北部の
で大量発生した死骸により魔導研究所の施設が一部損傷し、魔導兵の制御装置が故障、行動登録のない魔導兵が周辺を徘徊しており、ああこれで制御不能になっちゃったってことか。で研究所で臨床試験を行っていた感染症患者125名が行方不明。患者はどこ行ったんだ。まあ、これからそれがわかるってことか、このメモで。嫌だね本当に。てか優しいよね、ショップがあるんだもん。まあ、こいつらは無視でいいのかな。それまたいっぱいあるぞ。5月16日、感染により体が消失するのではないか。あ、消失するのではない、死骸化している。同じ人間の死骸化でも管理されている魔導兵とは違う。あれを制御できるようには思えない。これ誰の日記だろうね。アーデンさんの日記かな。6月28日、要塞内の半分以上の人間が死骸化、魔導兵の命令を与えられる人間がいない。駆除は絶望的、帝都にも死骸化した住民が溢れている。相当壊滅的な状態だったのは間違いないな。なんだここ中、何入ってんだ。やたら存在感あんな、嫌な感じ。何あれ、死骸とかが入ってんの、人が入ってんの、魔導兵が入ってんの、何。なんかあれだね、キングダムハーツでもこういうの見たよな。そうだけど開かねえな。まずは鍵か、上と繋がんのか。あ、そういうことな。さてどうなっちゃうかな。なんか誘導された気がすんな。侵入者を確認、待機中の魔導兵を起動。はいはい、魔導兵か。やっぱり全部こいつらかよ。仲間はどこだろう。君を置いて逃げちゃったのかな。任せろ、全部一掃したろお前ら。おいカモン、はいさよなら、はいさよなら。魔法障壁用妨害電波装置を戦闘で実験用に使用。ルシスの特殊部隊王の剣との戦闘において障壁成分と同じ仕組みで分配されると思われる部隊特有の瞬間移動能力が魔法の生成を抑制した。ルシス国内での試験結果より、ルシス王家が使用する特殊な力に関する現象全てのに有効であることを確認。どういうことだ。魔法障壁のほか王国の各能力無効化にも活躍が期待できる。あ、また標人死は討伐時に得た結果から装置は六神に対しても弱体化の効果があると。あ、そういう機械を作ってるってことね、魔法とかに対する有効な機会を。また罠か。大した痛みじゃないだろう。ほら動け、早くしろよ、のんびりしてないでさ。やっぱ、あ、イグニスだ。おい、近くにいるのか。イグニスだ、グラディオン。みんな来てるんだ。やべえ、これ待って、すげえ、本当に地獄の罠みたいになってる。壁が迫ってくるやつな、これ映画とかでたまにあるやつ。なんか俺燃えてね。あ、やべえ、やけどなってる。とりあえず倒したぞ、こいつだけだぞ。あとおい、やべえぞグラディオ。あ、いるいるいる、近くにあるはずだ。んだって、助けて。俺たちはそのために案内されたんだ。そうかそうか、アーデンに案内されたの。誰に案内されたんだろう。ギリギリじゃん、蹴ってない。待って待って、あ、ギリギリ、マジで無事だったか。お前らどうやって来た。まずは礼だろ。ありがとう。お前とはぐれた後助けられて、無条件でここに助けられた。完全に遊ばれてるぜあいつには。あ、パーデンだ。それよりプロンプトを探そう。よかったね、従者たちが戻ってきたんだ。従者ってお前、仲間がいるっていいね。幸せそうだよ。
うわ、なんかすごい。早くもう一人を助け出せるといいね。大丈夫か、プロンプト死骸になったりしねえかお前。それだけ許さねえぞ。監視室だね。アーデンはさ、なんでそういうことするようになったんだろう。何かしらさ、きっかけがあるはずじゃん。ここは使われてんな。ってことは誰かいる。開いたか。でもさ、待って、向こうも気になるよね。ちょっと向こう先行ってみよう。あー、会議室みたいなとこね。あったあった。研究記録。747年1月14日。暴走による事故多発のため、本日付、修復計画を凍結。軌道制御方法の解明には至らず、軌道さえも自己制御する完全自立型対人兵器ならば、神が現れない限り動くことはないのかもしれない。この異物はなかったものとして厳重に封印する。その船のことか。ん、どれだ、何のことだ、そのあれって。あれ、あ、プロンプトだ。